こんにちは、永田です。今回は5分間メイクをやってみました。前回の動画かなで5分間メイクやってみてくださいっていうコメントをいただいてたので、ちょっと自分でも楽しそうだなと思ってやってみることにしました。できたかできなかったかは最後まで見て確認してみてください。では早速行ってみましょう。どうぞ。はい、じゃあ早速始めていきたいと思います。5分スタート。まず最初にファンデーション、いつもの感じでやってたらマジで無理だな。もうなくなりかけてるから全然塗れない。うわ、クッソ、ムラがやばい。この辺だけでもね、綺麗に。はい。これでなんとなくムラが消える。で、パウダー、これセザンヌ。なんかテカりそうなここだけ。この辺はね、あれだから。はい、次眉毛。これシュウエムラのペンシル。うん、やばくない？半分。え、めっちゃ変なんだけど、眉毛どうしよう。でもまあ、生えてるみたいな人にはなってます。これ、ナーズのアイシャドウ。こっち。はい。で、下まぶたは反対側。こっちの色。次アイライン。アイラインはもう急いでからまじょまじょのペンシルで中だけ埋めます。はい、 OK。 でビューラーでまつげ上げます。はい、じゃあ資生堂のマスカラ塗ります。やばくない？あと30秒ぐらいしかない。
はい、下まつげはもう無理だから、無理そうだから、チーク、やばい、下まつげは時間が余ったらやりましょう。よし、じゃあ今日はグロスキャンメイクのこれ03番、やばい、できました。でもまあまあいいんじゃない、まあまあできてるんじゃない、下まつげとか塗れなかったけど、眉毛もなんかちょっと眉尻の方だけ薄いけど色が違うけど、まあまあなかなか、やればできんじゃん。そういうこと？やればできるってこと？いつも30分ぐらいかかってるんですけど。そういうこと？本気出せば頑張れるってことなんですかね。ちょっと3分はさすがに無理かもしれないんですけど、ちょっともうちょっと修行して3分ができるようになるぐらいまで、ちょっと頑張れたら頑張ってみようと思います。今日の動画は短いですが、この辺で終わりにしたいと思います。見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。永田でした。